人を愛していないんです。だから自分になっているんです。本当の意味で人を愛せると、意識が相手にも行きます。相手を幸せにしたいと思っている人は相手を見ています。だから相手の望んでいることがわかります。あなたが幸せにしてという受け身の姿勢の時は相手が見えません。だから相手の望んでいることがわかりません。人を愛せるようになると人が見えてくるので、冷たい人のそばに行かなくなります。こんにちは。自分探しいつむです。私はアダルトチルドレンについての電子書籍作家で、現在のところ5冊中2冊でベストセラー1位を獲得しました。興味のある方は読んでみてください。概要欄にリンクを貼っておきます。多くのアダルトチルドレンは小さい頃に心が成長できるほど愛されていません。今からでも愛を体験することが必要ですが、アダルトチルドレンは無自覚で生きていると、人を愛せない人に惹かれます。また、愛されていない人は、飢えていれば飢えているほど完全な愛を求めます。激しく強く愛を求めすぎてしまいます。つまり、多くのアダルトチルドレンは人を見る目がないので、愛を持っていない人のそばに行き、その人を愛せない人に完全な愛を要求しています。だから四六時中傷ついているんです。パートナーに限らず友達であっても、どういう人と付き合うべきでどういう人と付き合ってはいけないかが見えるようにならないと、日常生活がトラブル続きになって心はどんどん壊れていってしまいます。今日はアダルトチルドレンはなぜいつも心のない人のそばに行ってしまうのか、なんで人を見る目がないのか、どうすれば人を見る目が育つのか、そして最後に今すぐできることを話します。まずは反復強迫というものを考えてみましょう。反復強迫とはフロイトの言葉で、過去にできた心の傷や苦痛の体験を無意識で繰り返すことを言います。例えば暴力的な親に育てられた人は暴力的な恋人を選びがちだし、アルコール依存症の親に育てられた人はアルコール依存症の人と結婚する確率が高くなるし、親にまるで道具のように利用されながら育った人は、大人になっても人を利用する自己中心的な人に惹かれることがあります。信じられないことですが、親を嫌いと意識していても、その嫌いな親とよく似た人をパートナーに選ぶ人が少なからずいます。このような人は、とんでもない人をパートナーにしてしまったと気づいて別れても、また同じような人と結ばれがちです。反復強迫はパートナー選びだけではなく、学生時代にいじめられた人が大人になっても職場でいじめられたりとか、ブラック企業でひどい扱いを受けた人が何度職場を変えてもブラック企業を選んでしまうとか、過去の心の傷やトラウマを何度も繰り返すことを言います。なんでそんなことが起こるのかということですが、フロイトは未解決の過去のトラウマ的な出来事を無意識で処理しようとしていると言っています。つまり、未処理のトラウマを解消するために、無意識でそのトラウマを再現して解決しようとしているということです。我々は無意識に操作されているということです。もう少し具体的に言うと、過去の未解決な感情が自分の今の感情や言動を支配するということです。だから自分のことで気づいていないことがある人や無意識に問題がある人はトラブルが多くなります。また
慣れ親しんだものを求めているという考え方もあります。つまり、過去の経験が不快なものであっても、人は未知のものより慣れているものに安心を感じます。どういうことかというと、小さい子供は一人では生きられないから、仮に親がひどい親であっても、親にしがみついて生きてくるんです。心や体を傷つけられたとしても、命を保証してくれるのであれば、小さい子供は親にしがみつくほかありません。つまり、小さい頃にひどいことをする人にしがみつきたい願望があったということになります。意識では冷たい人は絶対に嫌と思っていても、無意識にある生きるための本能には勝てません。そして脳が固まったんです。だとすれば、親がアルコール依存症だと、アルコール依存症の恋人のそばに行く確率が高くなるのも、暴力的な親に育てられた人は、暴力的な人のそばに行く可能性が高くなるのも、親が病的に依存心が強いと、依存心が強い人のそばに行く可能性が非常に高くなるのも説明がつきます。と、いろいろな理由を見てきましたが、無意識のことなのでピンとこない人もいると思います。ピンとこない人は、心の傷やトラウマを抱えている人は、なぜか嫌いな親に似た人に惹かれてしまうことがあるとだけ覚えておいていただければ大丈夫です。アダルトチルドレンが幸せになるためには、アダルトチルドレンはアダルトチルドレンに惹かれるとか、心に傷やトラウマがある人は反復脅迫でひどい人のそばに行く確率が高くなるということを理解しておくことは大切です。でも次の問題は、そのことを理解していてもアダルトチルドレンは人を見る目がないということです。心の傷や過去のトラウマは話した方がいいです。できるだけ早いうちに信頼できる人に話すことで心は癒されていきます。でも、アダルトチルドレンは人を見る目がないので、人の不幸が好きな人に話したりします。また、アダルトチルドレンは親が信用できなかったので疑い深くなり、なかなか人を信用できません。かと思えば、なかなか信用できないのに、言葉だけの人を簡単に信用してしまったりします。つまり、普通の人は言葉巧みに話しません。普通にしか愛を語りません。でも、騙す人は言葉巧みに愛を語るんです。あるいは大げさに愛しているふりをします。そこで疑い深い人でも心の底の愛情欲求が刺激されて、そんなに思ってくれているのならついていってみようかなとか、そこまで愛してくれるなら信じてみようかなとなります。もし愛のある人が大げさに何度も何度も愛を語ってくれたなら、アダルトチルドレンも愛のある人を信じると思います。でも愛のある人は、つまり心のわかる人は、その場しのぎの無責任なことは言わないので、普通にしか愛を語ってくれません。でも騙す人は、あるいは心を軽視している人、心がわからない人は、その場しのぎの大げさの愛を語ります。そこで愛のない人に騙されてしまうのです。その場しのぎの無責任な言葉を言う人は、自分さえ良ければいいという自己中心的な人とか、人を愛せない人です。
そのような人に騙されればいいように利用されて心をボロボロにされてしまいます。人を見れるようになるためには、まず人を見る目がない理由を知ることが大切です。それが分かれば、おのずと課題が分かります。では、なぜ人を見る目がないのかということですが、いくつかあります。一つは、多くのアダルトチルドレンは自分の心の中のものを相手に投影して相手を見ています。つまり、本当の相手ではなくて、自分勝手に作り上げた相手を本当の相手だと思っています。例を出すと、本当は自分が憎しみを持っているのに、その憎しみを相手に投影して、相手はこちらを憎んでいるとか、相手はすぐに怒り出す人だと感じていたりします。本当の相手は優しい人だったとしてもです。二つ目は、アダルトチルドレンは相手に関心がないという問題もあります。相手に自分をどう思ってもらうかということばかりに意識が集中していて、相手はどういう人かということを1ミリも考えていないんです。例を出すと、同僚にランチに誘われたけど、そっけない態度で断ったとします。すると、さっきそっけない態度で断ってしまったけど、私はあなたを嫌いだという意味に受け取られたのではないかと、仕事中も家に帰ってからも寝る時でさえもずっとそのことを気にして悩み続けます。そこでなかなか眠れません。そしてやっと寝たのに中途覚醒した瞬間にまた思い出して悩み続けます。一見相手思いの人のようですが、実は自分なんです。自分が嫌われていないか、自分はまだ受け入れてもらえているか、自分は明日あの人に冷たくされないかと意識が自分にしか向いていないんです。このような人も相手がどのような人か人を見ることができません。3つ目は、周りの人に服従していたり、怖がっていたりする人も相手が見えません。怖いのだから、その場を早く収めたいんです。相手をじっくり観察している余裕はありません。このような人は、相手の強いふりに騙されます。弱い人ほど大声を出したり強いふりをしますが、それを見抜けません。また、相手は別にふりをしていなくても、勝手に相手を強い人のように感じてしまいます。ただ心の必要性を満たすために切羽詰まって必死になっている人を、つまり弱い人を、なんかものすごく強い人のように感じてしまいます。4つ目は、自分が心の必要性があって必死になっていると相手が見えません。例えば、喉から手が出るほど愛されたい人も自分になります。自分の人は相手の自己中心性や冷淡さが見えません。5つ目は、認知の歪みがあると、その歪みを通して相手を見てしまうので、本当の相手を見れません。例えば、冷たい家族の中で育ってきて、温かい人を知らない人は、周りには温かい人もいるということがわからなくなるかもしれません。優しい人に優しくしてもらっても、認知の歪みから、これは裏がある。見返りを求めずに優しくする人などいないと感じるかもしれません。6つ目は、そもそも人を見る目が育っていないという問題です。つまり、
多くのアダルトチルドレンは子供の頃自己中心的で冷たい人に囲まれていたんです。でもその自己中心的で冷たい人たちは、俺は自己中心的で冷たいとは認めません。俺は愛のある人間だが、お前がだらしないから怒っているんだという態度をします。そこで自己中心的で冷たい人を立派で優しい普通の親と思い込んで生きてきます。このように生きてくれば大人になってから、あいつは自己中心的だ、あの人は冷たい人だと見分ける能力がなくてもおかしくありません。だからよく子供の頃愛のない親から愛を求め続けて愛を得られなかった人は、大人になっても愛のないパートナーから愛を求め続けているということが起こるのです。今人を見る目がない人の特徴として6つ挙げましたが、これは人の気持ちがわからない人の特徴でもあります。いずれ人の気持ちがわからないアダルトチルドレンという動画も出す予定です。その時にまた詳しく話します。では、どうすれば人を見る目がついていくかということですが、一見人を見る目と関係ないように思われるかもしれませんが、人を見れるようになるにはまず、ありのままの自分を受け入れて、自分自身にポジティブな自己評価ができるようになる必要があります。自分を受け入れていないときは、自分の受け入れられない部分を誰かに投影したり、他人の目が怖くなったり、故に相手を見る余裕がなくなったりします。ありのままの自分を受け入れて、ポジティブな自己評価ができるようになるには、アダルトチルドレンは自分嫌いを治そう、インナーチャイルドを救えなどの動画も参考にしてください。概要欄にリンクを貼っておきます。また、自分は相手に嫌われていないか、相手を怒らせなかったかと相手を見ているようだけど、実は自分は嫌われていないか、自分は相手を怒らせなかったかと自分ばかりを気にしていて、相手のことには全く興味がないということに気づく必要があります。ここに気づければ努力は必要ですが、相手を見ようという決断ができるようになります。そしてアダルトチルドレンは満たされない欲求があったり、心が成長していないので、欲しいとかしてほしいが異常に強いということにも気がつく必要があります。心が成長している人は必死で愛されようとしていません。欲しいけど普通の欲しいという願望止まりです。切羽詰まった要求ではありません。でも愛情に飢えている人は欲しいを通り越して心理的に必要になりすぎているんです。この状態では相手を見る余裕が出てきません。だからこの状態の人は何度相手を変えてもいつも冷たい人のそばに行ってしまうのです。いつも冷たい人のそばに行ってしまう人は他にも気づかないといけないことがあります。ちょっときつくてごめんなさいなんですが、人を愛していないんです。だから自分になっているんです。本当の意味で人を愛せると意識が相手にも行きます。相手を幸せにしたいと思っている人は相手を見ています。だから相手の望んでいることがわかります。あなたが幸せにしてという受け身の姿勢の時は相手が見えません。だから相手の望んでいることがわかりません。人を愛せるようになると人が見えてくるので、冷たい人のそばに行かなくなります。その他にも小さい頃にそばにいた人と今周りにいる人を重ねて見てしまう傾向が強い人は、
そのことに気づかないといけません。例えば、親の役に立たないと怒られて育った人は、自分が周りの人に役に立たないと、周りの人は怒るように感じているかもしれません。そのような歪みを一つ一つ見つけて直していく必要があります。いずれにしても、自分は人を見る目がないと自覚して、人の違いを見つけよう、人の違いを観察しようという意思を持つ必要があります。そして練習が必要です。では、ポイントを振り返りながらまとめます。アダルトチルドレンは幸せになりたいと言うけど、幸せになれない人のそばに行くことが非常に多いです。アダルトチルドレンは人を見る目がないので、言葉に簡単に騙されます。言葉に簡単に騙される人は、心の冷たい人、自己中心的な人、人を愛せない人、自分の利益のためにこちらを利用しようとする人のそばに行きがちです。なぜなら、そのような人たちは、大げさに優しいことを言ったり、心が入っていない口だけの軽い約束をしたり、騙すからです。さらに、反復脅迫という言葉がある通り、アダルトチルドレンは親と同じような種類の人に惹かれやすいということも覚えておく必要があると思います。そして、今のパートナーがどういう人なのかとか、これから出会う人がどういう人かを見る目をつけるには、人の違いを観察しようとする意志と練習も必要ですが、心を成長させることや認知の歪みを直すことも必要です。依存心が強いと、人に嫌われるのが普通以上に怖くなったり、人にどう思われるかが異常に重要になります。この状態だと、人をじっくり観察できる心理的余裕は生まれません。また、病的に依存心が強すぎると、優しい人が心理的に必要になりすぎます。一人では生きていけない。優しい人がいないと生きていけないと切羽詰まってくると、本当は冷たい人を優しい人ということにしてしまうことがあります。現実通りだと生きていけないので、現実を偽って生きていくのです。なので、自分にも嘘をついて、暴力的で冷たいパートナーを優しい人ということにして、自分が悪いから冷たくされるんだと解釈していたりします。これでは幸せになれるわけがありません。このように現実を偽る人は無意識で自ら本当のことに気づかないようにしているんです。だから言葉に簡単に騙されます。言葉以外の相手の目や口調や声のトーンやその他の非言語的なことに気づく能力を自ら捨てています。だから人を見る目が全くありません。依存心を克服していく必要があります。アダルトチルドレンの依存心直し方という動画も参考にしてください。概要欄にリンクを貼っておきます。相手が必要だ、必要だ、必要だという姿勢の時は不安で、ちょっとした相手の態度で嫌われたのではないかと勘違いしやすくなります。だから相手に好かれない自分を嫌って自己蔑視を強めることになります。そして自己否定を強めていくと、どんどん自分に不安を感じ、どんどん相手を誤解し、どんどん人を見る目を失っていきます。人は自己評価が低いときは、同じように自己評価が低い人に惹かれやすいです。こういう時に新しい出会いを求めても、
また同じように自分を不幸にする人に出会ってしまいます。この自分でいいんだ。自分は一人でも生きていけるんだと自分を高く評価しているから心に余裕ができて人を見れるようになるし、そういう状態だからこそ同じように自分を受け入れている人に出会える可能性が上がります。そして自分がこの自分でいいんだとありのままの自分を出していると、周りもありのままの自分を出してくれます。相手がありのままの自分を出してくれていると、ふりをされている時より本当の相手をつかみやすくなります。では、すぐにできることですが、すぐにできることのコーナーは最近始めたのですが、今後作る動画は一番最後にその日話した内容の中ですぐにできることを考えて終わろうと思っています。今日の内容のすぐにできることは、自分は相手に関心がないのではないかと考えてみることです。多くのアダルトチルドレンは自分を相手に普通の人と思ってもらうことに必死すぎて、相手をどういう人か見る習慣も相手への関心もありません。そして一番の問題はそこに気づいていないことです。だからいつも親しい人はできないし、コミュニケーションできないし、仲間の輪に入れないんです。自分は相手に関心がないのではないかと考えてみたら、次は相手は自分に関心がないのではないかと逆側も考えてみましょう。逆側を考えてみることは、人を見れるようになるためのとても重要な訓練です。アダルトチルドレンは自分の気持ちを理解してもらうことが必要ですが、こちらに関心がない人に自分の気持ちを理解してもらうことは不可能です。次に、今自分が抱えている人間関係の問題を相手の立場に立って考えてみましょう。相手の苦労も考えてみましょう。アダルトチルドレンは自分だけが苦しんでいると錯覚します。でも苦しんでいるのは自分だけではなくて、相手も苦しんでいるんだということに気づけたらものすごい進歩です。では最後までご視聴ありがとうございました。仲間の皆さん、よかったら高評価、チャンネル登録をお願いいたします。バイバイ。